ご覧いただきありがとうございます。フィールカインドです。今回ご紹介いたしますのは1985年シボレーエルカミーノです。350エンジン 200R4 4速オートマチックトランスミッション。動く、止まるはもちろんエアコンも効きます。こちらの車はフィールカインドでサービスカーとして活躍しているお車です。ご興味のある方はぜひお気軽にお問い合わせください。ご連絡お待ちしております。